兵庫県内の多くの小学校で今日1学期の終業式が行われ、明日から夏休みが始まります。このうち豊岡市の三重小学校では新型コロナの感染対策のためオンラインの配信で終業式が行われ、児童たちはそれぞれ教室で校長先生の話を聞きました。学校では1学期も去年に引き続き自然学校が短縮して行われるなど、いまだに新型コロナの影響を受けています。終業式の後、担任の先生から通知表が一人一人に手渡され、児童たちは待ちに待った夏休みへの期待に胸を膨らませていました。友達と遊ぶ。どんなことしたの？ゲーム。スワグラブでお弁当食べるのが楽しみ。プールしに行きたい。すごい楽しみです。おばあちゃん家とか連れて行ってくれるかなって思う。豊岡市内の公立小学校は明日から39日間の夏休みに入り、来月29日に2学期が始まります。